尖閣諸島周辺で中国海警船が航行しました。第11管区海上保安本部によると、石垣市の尖閣諸島周辺で12日午前10時頃から領海に中国海警局の艦船4隻が相次いで侵入しました。4隻は午前11時半頃から領海を出て接続水域を航行しています。領海に侵入した艦船は海警船109、海警船302、海警船304、海警船307で、いずれも機関砲を搭載しています。中国艦船が尖閣周辺で領海侵入したのは今年25日目です。尖閣周辺で中国艦船が航行するのは298日連続で尖閣諸島国有海溝最長を更新しています。海上保安庁の巡視船が領海に侵入しないよう警告し、監視警戒を続けています。尖閣周辺では中国海警局の艦船が入れ替わり立ち替わり不審な行動を続けています。